ホーバワーさん、6回3失点という微妙な成績で信者もアンチも黙らせる。本当に微妙で草。中4日でこれなら神やろ。チームは勝つんだしよろしいのでは。やはりパラサイトリーグ専用投手。中4日で QS は神定期。ゲーム壊してない投球効率考えたら優秀。ペットボトルで遊んでるから。まあ QS だし、みたいな。センターフライ取り損ねた1点はバウアーの責任ちゃうか、実質2失点よな。下ろしたのは判断良かったね。阪神やぞ、相手。阪神相手じゃ飛翔もしないし地味な結果になったな。パリーグにしか通用しないゴミ。一方ご自慢の才木は5回4失点で降りた模様。まあようやっとるけど本人はもっと日本で成功できると思ってたやろうな。いつも思うけど6回3失点っていうほどクオリティあるか。防御率 4.5 だぞ。まあまあ、スタンダード。メジャーなら十分やけど日本なら物足りないよな。暑さに弱そうやね。一発ある佐藤がいない冷え冷え阪神打線でこれって普通に微妙やない。岡田の言ってることは本当やったな。完全に公約してたわ。まあ調子悪いながらもそこそこまとめることができるってことで。荒れてる割に6回94球に失点でまとめてたとこまではまずまずやった。今日の出来で95球目以降使って悪い結果が出ましたってそらなんとも言えんやろ。何気に飛翔しなかった登板始めてちゃう。高評価とチャンネル登録でやる気が上がります。ぜひよろしくお願いします。こんな動画が見たい、リクエストも気軽にコメントください。